こんにちは。こんにちは。小原田康久です。小原田ひろみです。イルカの時間です。なんて素晴らしいハーモニー。ねえ、そうだよね。うん、まあいい夫婦にも終わって。うん、今日は勤労感謝、ね。うん。こうなんでなんとかの日なんとかの日なんだろうね。なんかなんで、うん、あの11月11日はあのプリッツポッキーの日。ああ。とかさ。うん。うん。それなら最近の話じゃん。そう、最近の話、うん、でもなんかさ、こうこじつけじゃないけど、うん、なんだろう、カレーの日だとかさ、うん、なんとかの日ださ、肉の日、25日は肉の日とかさ、うんうん、語呂合わせが好きだよね、日本人って。そうだよね、うん、それでまあやっぱり営業につなげていくんでしょ、まあ、そうかもしれないね、うん、でもさ、なんとかの日なんとかの日ってなんか、まあ、こじつけじゃないけどさ、こう、うん、無理やりこう奮い立たせるようなさ、うん、なんか何もない日が実は素晴らしいんだけどもさ、うん、もう何もない日は楽しむ余裕がないのかなと思ったり、うん、昨日もちょっと出かけるときに人身事故があって、うんうん、あ、もう最近さ、どこの線でも、どこが多いとかじゃなくてさ、うん、もうどこの線でも聞くでしょ、うん、うん、なんかいや本当大変な世の中なんだろうなって、うん、なんとなくそういうので垣間見れるじゃん、うんうん、まあそうだね、うん、どうなんだろう。でも、ね、本当人が減ったのかもしれないな。うん。うん、そう。だけど、まあ本当ね、死んで解決するもんじゃないけどね。と、私は思うんだけども、うん、でもやっぱりそのぐらい辛いんだよ、きっと。うん。うん、辛いんだと思う。それはそうだよ。だから、朝ね、うん、目が覚めるのがね、本当に苦痛だっていう人はいるわけだから。子供も寝てたりとかね。なあ、だから時間が経ってるじゃん。うん、ね、まあ俺なんかでもあるよね、そのね、どんどん締め切りが迫ってきたりさ、うんうんうん、なんかあんまり気の乗らないこう打ち合わせがあったりするじゃん、うん、だけど確実にその日は来るからね、その時間は、うん、逃げられないわけだよ、うんうん、だって1日24時間っていうのは誰のところでも公平なんだから、うん、誰かのところは10時間しかないとか、うん、誰かのところは60時間あるとか、そういうもんじゃないわけ。そうなんだよね、うん。うん。だからさ、まあ、今日なんかもそうだったけど、学校行きたくないと。うん、ね、すごい苦痛だと。その時やっぱお腹痛くなるとかさ。うんうん、そういうことでやっぱり危険信号っていうの。うん。うん、そういうことは出てくるしね、うん。うん。やっぱりこう、あんまりなんていうのかな、気の進まないことというかさ、うん。うん、は、しないようにした方がいいと俺は思うね。まあね、でもやらなくちゃいけないこともあるしね、うん、まああるけどね、うんうんうん、でも無理に無理にというかさ、やらなくていいことまでやってる場合もあるからあるわけだから、まあ、そこがまあ囚われっていうかさ、うんうん、だから例えば主婦だったら、うん、自分は主婦なんだからこのぐらいできて当たり前とか、うん、自分は母親なんだからこれはやらなくちゃいけないこととかさ、うん、そういうのの囚われは私は良くないと思うの、うん、いろんな形があると思って、うん、そうだよな。だからなんだろう、こういうふうに女性がたくさん働いてる時代なのに、うん、昔からのなんだろう、3歳までは、ね、うん、育てなくちゃいけないとか、うん、母乳がいいとかっていう母乳神話とかさ、うん、そう縛ってるものってたくさんあるわけよ、うんうん。それに惑わされちゃいけないと思う。そうだよな。うん、そうだよ、結婚しなきゃいけないとかさ、うん、それから、ね、子供がないといけない、いないといけないとかさ。うち、ん、は立てなくちゃいけないとか。そうそうそう。でしょ、結婚式挙げなくちゃいけないとか。うん、学校をちゃんと卒業しなくちゃいけないとか、うん、ちゃんと就職しないといけないとかさ、うん、いくらでも今はこう多様化っていうかさ、うん、あるわけじゃん、うん、学校卒業してからそこ起業っていうのもあるわけだし、うん、本当に人物だけで見てくれて、うん、学歴不問の会社だってちゃんと探せばあるんだよ、うんうんうん、そうそうそう、うん、まあだからいろんな道があるということをさ、うん、ね、もちろん当たり前なんだけどさ、うん、だけどなかなかそう思えなかったりするわけだよな。辛い時ほどこうわーっとこうなんで狭くなってしまってるからね、見え方が、うんうん、もうダメだってなっちゃうんだよね、うん、いくらでもあるっていう。そうだよね、360度道はあるんだよ、うん、そうだよ。まああと人の評価っていうのをね、うん、気にしてしまう、どうしてもな、うん、やっぱりそれなりの力、仕事しないとさ、うん、な非難されたりするだろうし、うん、で自分はその能力ないと思われるの嫌だし、うん、だから自分でも自分を責めるしな、うん、なんて俺はダメなんだっつってな、うんうん、さ、本当そういった意味ではすごい日本ってダブルスタンダードっていうかさ、うん、例えばその職業もそうだけども、うん、ね、職業に寄せんはないっていう言葉ちゃんとあるんだよ、うんうん、でもいざ自分の息子が、うん、娘が仕事をやると、そんな会社とかさ、うん、そんな仕事とかさ、うん、職業に寄せんはないって
あるんだよそういうこと、うん、でもね、あの建前と本音っていうのはな、うん、当然あ日本特にあるよな、うん、その建前と本音の中で、うん、こう右往左往してる人たちがいっぱいいる、うんうんうん、そう素直がいいって言いながらもうちょっと賢くなれとかさ、うん、もう少しずるくないととかさ何なんだろうねな、正直者なバカを見るってな。そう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 。うん。うん。うん、まあ、だからそういう社会、要するに、理想と現実っていうの。うん。だから、学校では理想を教え。うん。な。うん。うん、理想ってって、それは大人の考える理想であってさ。都合のいいね。うん。扱いやすい子供って、ね。そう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 、うん。で、大人になると今度は、な、現実を考えろって言われるでしょ。うん。うん、まあ、それは、しんどいわな。っていうかそこでうまく咀嚼できない人がやっぱり、うん、ちょっとしんどいと思うよ本当に、うんうん、価値観が崩れるわけだからさ、そうだよな、素直でいい子だって言われて褒めてきたのに、うん、褒められてきたのにあるところまで来たらなんだこいつみたいなさ、なだ中学校あたりでさ、うん、なその辺は、うん、上手にいわゆる大人社会に適応できる人間と、うん、また子供出る人間とかいるわけだからさ、うんうんうん、そこで、上手に大人に移行していけない人間っていうの子供っていうのは、うん、結構嫌になってくる、うん、なんでだってなんであんな釣りやつがね、うん評価されてるっていうか、うんうん、っていうふうなことはあるわけじゃん、うん、うん、でなんかグループ作ってさ、うん、安全なところに身を置くっていうふうな、うん、そういうことを覚えなくちゃいけないし、そう、ねうん、みんなと仲良くしなさいって言ってるのに、うん、グループに入ることを強要されるわけでしょ、うん、最新だと思うな、そうだよね、だからそういうふうなこう時にどうするかだよな、うん、親としてな、うんうん、ずるくなれって言って教えるのか、うん、ね、うんうん、やっぱりその子の良さをこう評価してあげるのか、うんうん、っていうことだよね、だから学校行かなきゃいけないっていう前提があると、うん、どうしてもずるくなる方向に行かざるを得ないわけだよ、うん、偽らないといけなくなっちゃうわけだからね、そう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 、自分の心偽らないといけなくなっちゃう、うんうん、そういうことだよな、うん、それはあるかもしれない、うん、そうだよ、うん、だから本当ね、みんなが同じような横一線でみんな遊んでるのにさ、うんうん、ね、うん、変わって違ってくるからな、うん、上下関係なんてのができたりするわけだから、うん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 、うん、な、まあだからそういう社会だからさ、さ、うん、その中でどうやって生きていくかっていうことをさ、うん、ね、それは大人も子供も考えないと、うん、大人だってそのさっき言ったそのね、もう命を絶ってしまうぐらいの、うん、ね、こう重いものを背負ってしまうっていうことは、まあ、適応されてできないわけだからさ、うん、そうだね、そう、でも適応できないっていうことは悪いことかどうか分かんないんだよ、うん、うん、それもね、まあ本当に例えば悪の集団に入ればさ、うん、悪いことすることが適応だから。そうだね。な、うん、うん、でも果たそれでいいのか果たしていいのかっていうふうなこともあるわけだからな。うん。うん、そうだね。うん。本当難しいけどね。うん。うん、でもやっぱり自分にとって何が必要かとかさ、うん、うん、どう生きるべきかとかさ、の根本原理というかさ、うん、そこをやっぱり知ってるか知ってないかって大きいと思うの。うん。うん、そうだよね。うん。うん、だから世の中はやっぱおかしい。ことがいっぱいあると、うん、ね、うん、いうふうなこともね、ちょっとずつ勉強していかないとな、そうだね、なんかにこう、うん、自分がまあ洗脳されてるっていうの、うん、いうことだよね、うん、うん、それはあるな、なあ、うん、あのゴンさんだってどれだけもてはやされたことか、うん、そうだよね、なあ、うん、うん、いやでもこのニュースが出るとさ、なんか出てたけども、うん、ほら。派遣切りにあった2、3年、ね、派遣切りにあった人とかは、うん、本当に憤りしかないっていう、うん、あ気持ちわかるよね、うん、そうだよな、いやだからさ結局振り回されてしまってるわけじゃん、そうやって、ね、たくさん本も売れたろうし、そう、ね、多分ゴンさんのようにね、うん、あのならなきゃいけないみたいなさ、うん、学ぼうとかさ、ね、一生懸命やってた人いっぱいいっぱいいるわけだから、そんなの、うんうんうん、でなんかこう何それこそそのゴンさんの言葉を使ってさ、うん、なんか、朝礼でみんなに言ってた上司をいたろうした、うん、うんうん、お笑いでそれはな、そういうふうにやっぱり自分の価値観を持ってないと、そうだね、どうしてもな、そういう、うん、マスコミに振り回されたりしてさ、うん、うん、そうだね、そう、うん、だからもう一回自分っていうのをもう一回見直すチャンスだよ、今はな、自分は今世何をするために生まれてきたのか、うん、それに尽きると思う、そう、そういう面ではね、あなたのそのインド先生ときっちり受けてさ、うん、な、うん、うん、それを一つの指針にして、
ね、まあ、それが全てではないけれど、そこに一つ指針があるからね、うん、そこから自分で考えるきっかけにするわけよ。どう組み立てるかってことね。そう、うんうん、必要が得たから何かその軸になるものがな、そう、こういうものから考えていくとかな、そう、ね、いうふうなことでさ、うんうん、やっぱり向いてないところは向いてないから。そうだよね。なあ、うん、だよく言うじゃん、あの松の木にね、うん、お前は曲がってるからダメだ、杉になれっつって言うみたいなもんだからさ、で松井って苦痛なわけだよ。そうだ、ね、彼らはこうぐねぐね曲がってるのが気持ちいいし、それが本当は彼らの評価なんだから、それが美しいんだよね。な、うん、だからまっすぐ伸びるべきものがまっすぐ伸びてるのが美しいし、そう、ね、なんか緩やかな曲線を作るものがね、得意な人はその曲線が美しいし、そうそうそう、うん、ね、だからタンポポにさ、うん、お前ダメだってひまわりみたいになれっつったって無理なんだから。そうだ、ね、ということで自分、それは自分自身に対してもな、自分は何なのかってことだよね、うん、そう、それがね、身の丈を知るっていうかさ、うん、そうだね、うん、いうことで、決してそれは身の丈を知るって、なんていうの、卑下することじゃないのよ。卑屈になることでも、そう、自分を知るってことだからな。そうだね、うん、もっともっと自分を知っていけないとな。そうですね、うん、はい、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。